疲れたぜ、いやー、あー疲れた、映像の貨幣回収と、あとその、何、チリのアメリカの農業、これをぶっ続けで、すさまじいテンションで、喋りました。あー疲れた。さて、本番が迫ってきてまいりました、共通テストに関してはね。ですから、もう本当にこれ毎回言っていることなんですけども、ダメだった時のことは気にするなということを、本当にもう強く言っておきたいなと思います。本番って緊張するじゃないですか。なぜ本番緊張するかっていうと、ここであかんかったらもう俺第一志望に手が届かなくなる、そうなったら俺の人生は終わりだって自分にプレッシャーを自分でかけまくってるから、だから緊張するんですよ。でもさ、いやそれはそうなんですけどね、第一志望受かること大事なんですけども、ただ第一志望に受かるかどうかよりも、僕はむしろ受かったところで自分がどんだけ4年間6年間頑張るのか、これが、自分の大学生活の価値を決めてくれる一番大きな要因だと思っています。だからね、第一志望受かるかどうかで別に自分の人生は決まりませんから、だから過度にプレッシャーをかけるんじゃなくて、本番来てしまったけど、やれるだけのことはやるかぐらいの感じで肩の力を抜いてもらった方が、結局自分を第一志望に逆に近づけてくれるものだと思っております。そんな感じでね、これもいつも言ってる話なんで聞き飽きてると思いますが、最後まで、あがいてください。ですね。であと、これはいつも言ってることなんで、もうこれ大丈夫だと思うんですけども、本番終わった後さ、結果がどうなるかにもよるかもしれませんけども、テンションが下がる人もいると思うんですよ。なんか思った点数取れなかったなと、でそれでなんかふさぎ込んでいいから出てけえって人いるんですけども、一番困るんですよね、それ。でこれちょっと炎上しそうな発言かなと思うんですけども、僕ね、予備校講師の仕事って、受けてくれてる生徒を第一志望に受からせることではないと思うんですよ。それがもし仕事やって言うんやったら、世の中の予備校講師全員給料をもらっちゃダメなはずです。絶対誰かは第一志望受からなくて涙飲んでるわけなんでね。だからじゃあ仕事って何なんだろうかと考えた時に、予備校講師の仕事って自分が関わった生徒全員に納得いく形で受験を終えてもらうこと、これが仕事だと僕は思っております。でそのためには何が必要かって言ったら、もちろんね、共通テストでなんかあんまりいまいちだったなみたいな感じの結果になる人もいるかもしれない。でもその人と、じゃあその結果の中で出願するべきところはどこなのか、でここだったら君の人生はまだこう価値があるものになるんじゃないかというようなことを、それを一緒に悩んで考えて結論を出す、つまり出願先を決めていく、ここまでやっぱり見届けるべきだと思うんですよね。その時に家にこもられてたら、それ何もできません。何にもお仕事ができませんからね。ですから本当にお願いなので、共通テスト終わった後、結果いかんに関わらず、この、自分がお世話になっている先生のところには、もちろん僕に授業を受けている人は、僕のところにですね、来てください。僕の以外の先生の授業を受けている人は、その先生のところに行く。学校でしかやってない人は、学校の先生に報告に行く。これは必ずお願いします。それはやっていただいて、自分の人生をどのようにしてこれから転がしていくべきなのか、それを本当に全力で、頭からもう血出るぐらい、どっから出てるの、悩んで考えてもらったらいいかなと思っております。そんなわけでですね、あとは共通テスト終わった後に、これは次年度以降に、うっせえな、高3になる人とかに向けて、共通テストはこんな感じの問題が出たよっていう、そういう話とかをする動画は、上げていこうと思っています。そしてあと、二次試験とか、あと次第に向けて、日本史とか世界史からも中心になると思うんですけども、動画は、また授業の動画をね、上げていこうと思っています。一つお願いがあるんですけども、共通テスト終わった瞬間に、チャンネル登録解除するのやめてね。これ去年もあったんですよ。急にグーンって減ってるなみたいなことがあって、急に6人ぐらい減ったみたいなことが、去年ありました。で、別に見なくていいんですよ。二次試験まではね。見なくていいんだけど、ただ登録は解除せんと、ベルマークをオフにして、つまり通知を切って、それで留めてください。そうしてくれれば、僕もこの共通テスト以降に動画を撮っていくモチベーションにつながりますから、ちょっとしょうもないお願いなんですけども、チャンネル登録はそのままでお願いします。通知だけ切ってください。で、受験終わったらまた通知解除する、戻すっていう、
観念してもらったかなと思います。よろしいでしょうか。まあ、そんなわけでですね、あと健闘を祈ることしかできません。早く寝てくださいね。そんなわけで今日はここまでにしましょう。ありがとうございました。頑張ってね。パキッと。